それではですね、こちらもインタビュー聞いてほしいと思います。おととし、ハロプロ研修生打ち。これはやばい。これやばいぞ。ちょっと、これはやばい。ちょっと、ちょっと。いや、マジで。今何が起こったか分からない方もいらっしゃると思うので言ってみましょう。おととし、ハロプロ研修生内ユニットっていう言葉を言おうとしたんですけども、おととし、ハロプロ研修生打ち。生打ち。これは、すごいね。これは出たね。でも最終回にして、やっぱすごいわ。その、今日はそのね、うん、出るとするならホームランですね。あー、すごい。ええ、これ、それ、それ分かりましたね。いや、ありえへんもんな。生打ち。ありえへんで。マジで見たことない生打ちなんですよ。さすがです。生打ちユニット。素晴らしい。キルドコを間違えましたね。はい、ユニットとして形成された5人組です。はい。いつまでもフレッシュで個性の詰まったユニットでという願いを込めた名前です。はい。去年6月から全国47都道府県ライブハウスツアー中です。来月で終了予定だそうです。の、ジュースジュースに大沼 P がインタビューしています。どうぞ。では今夜のゲスト、ジュースジュースからこのお二人来ていただきました。せーの、ジュースジュースです。サブリーダー金沢智子です。上村くりです。よろしくお願いします。お願いします。ジュースジュースと言いましたらですね、ハロープロジェクト研修生なユニットとして一昨年結成された5人組と、はい、いうことで、まずユニット名はジュースジュースっていうぐらいですから、まあ、いつまでもフレッシュで個性の詰まったユニットにという願いがこもっていた、はい、ということなんですけども、一昨年になるんですね、結成が。そうなんですよ、ね、あっという間ですね。ね、あっという間にね、ハロープロジェクトもいろいろ激動でね。そうですね。エイズ高校さんも活動停止になったり、はい、スマイルエイジさんがアンジュルムっていう名前に変わったり、はい、まあ、しかも後輩グループができてきたり、あれじゃないですか、コウシファクトリーでしたっけ、はい、カントリーガールズ、ね、特に見ていきました。どうですか、そういう状況の中、ジュースジュースに。正直焦りも感じてるんですけれども、こうやっぱり後輩たちに恥ずかしい姿は見せたくないので、うん、ジュースジュースももっと先輩として、うん、もともとパフォーマンス力もそうですけど、トーク力とかいろんな面でスキルアップしていかなきゃなっていう思いで今はいっぱいです。やっぱり後輩ができるとね、ちょっと身が引き締まるというか、いい刺激をもらいます本当に。それで、まあ、金沢智子さん19歳はですね、はい、まあ、サブリーダー金友ということで、今年20歳になるんですよね。そうなんですよ。10代最後どうですか。いやー、でもなんか19歳になって、うん、やっぱり高校生でもなく大人でもないこの不思議な感覚が、うんうん、なんかなくなっちゃうのかってなると、うん、20歳になったらもうちょっとしっかりしなきゃなってすごい、なんか今年はいろいろ考えさせられる年ですね。考えさせられますか。、はい、どうですか、早くなりたいのか、いつまでも10代でいたいのか、どっちですか。でも10代じゃなくなるっていうのはちょっとなんかアイドルとしてはどうなんだろうっていうところもあるんですけど、ちょっと今若い子が多いのでなんですけど、でもやっぱり20歳になって大人になってみんなをまとめたいっていう気持ちがありますね。なるほどね、はい。こんなその金友さんはですね、上村さんから見たらどういうメンバーですか。金沢智子ちゃんは、はい、とっても MC をまとめてくれる存在で、はい、トーク担当みたいな。トーク担当。いや金友さんはいろいろな側面があってですね、はい、この世界に入ったもうカラオケ大会優勝してるっていうこと。すごいですよね。ね、歌うことは昔から好きだ。そうですね、歌はもともと好きで、カラオケにほとんど毎日通ってて、はい、もうカラオケ大好きなただの女子高生だったんですけど、うんうん、そしたらなんかこうなりました。こうなりましたか。はい。その頃はどんな歌を歌ってたんですか、そのジャンル的に。いや、もう本当にハロープロジェクトだけです。あ、ハロプロ大好き。はい、ハロプロ大好きでしたね。はい。じゃあ本当に夢叶ったっていうかね、まあ、そうですね、なりたいとは思ってなかったんですけど、ね、まさかの展開ですね。金友さんアーチェリー全国大会行ったりね。そうなんです、そんなこともあったんですよね、はい、なんでアーチェリーやろうと思ったのか。ああ、なんかもともとは実はそんなにアーチェリーにこだわりはなくて、うん、楽したいなって思ってたんですよ。どういうことですか。あんまり活動しなさそうだなと思って正直アーチェリー部に入ったんですけれども、入ったら意外とすごく真面目で、なんか楽しい部活だなと思って炎上しながら活動してました。あ、まあ、イメージがね、陸上競技とかバレーとかは走ったり、そうなんです、ボールが飛んできたりしんどそうだけど、アーチェリーなら大丈夫かなと思って、割とこう
腕力いりそうな。そうなんですよ、意外と力もいるし集中力がものすごい必要で、なんかもう静かなところとかすごく苦手だったので、あ、最初はもう全然ダメだったんですけど、だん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 とちょこっとずつ進歩していったかなっていう感じです、うんうん、でもその集中力がアイドルとしてもね役立ってるかもしれないしね。あと5人兄弟っていうか、そうなんです、兄弟多いらしいと。私一人っ子なんで、あ、そうか、よく妹さんの話とか聞いてるといいなって思います、うん、しかもなんか妹さんの中に双子さんもいて。そうですよ、もう貴重ですよね、本当にすごい、ね、貴重。お姉さんから見る自分の妹双子っていうのもね、なんか母校に入学したとか。そうなんですよ、ね、受験に受かって。やっぱりこうそんな中で育ってくると集団生活というかね、こういうユニットに入った時に生かされる部分とかあるんですか？いやー、あんまりわかんないんですよね。逆に一人っ子にすごく憧れてて。あ、そうですか。なんか、やっぱり5人だったんで、基本食べ物とかも全部奪い合いみたいな状況だったから。そうや、そんな。奪い合いって。もう、じゃんけん勝った人が全部持ってこうとか、そういうサバイバルみたいな家庭だったので。金沢家すごいですね。はい。一人っ子いいなーってずっと思ってました。あ、そうですか。はい、まあ、そんな金沢智子さんですが、はい、上村あかりさん、16歳、アーリーはですね、まあ、大阪出身。そうなんです。まあ、地元に来ていただきましたけども。地元です。ねえ。来ました。大阪人らしさって、かなともさんから見てあります？あ、でも、普段は、やっぱり東京にいるときは、みんなに合わせてくれてるのか、標準語なんですよ、ずっと。うん、だけど、大阪にこうやって帰ってきたときとか、うん、お友達とか家族と話してるときは、関西弁が出てるので、あ、これが素なんだなと思って、まだ私たちには見せてない面があるのかな、みたいな。あるのかもしれないですよね。ね、なかなかハロープロジェクト内に関西人がそんなにいない、うん、あ、そうですね。ですもんね。まあ、そのつんくさんなんかもう関西のね、塊の人なんですけど、はい、見た目がね、まあ、すごい、まあ、美少女っていうかね、はい、いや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 、キリッとしたイメージが。中身はもうチャランポランですよ。チャランポラン抜け抜けですね。抜け抜け。本当に不思議な子で、うん、この間は、なんか、顔を、うん、美意識が高くなったのか分かんないんですけど、炭酸水で顔を洗うと、顔が引き締まるっていう話を聞いて、女子力高めですね。いいねと思ってたら、サイダーで顔を洗おうとしてて、それベタベタになっちゃうから。炭酸だけに。ありがちですよね。いや、ないです。ないです、ないです。あんまりないと思いますけど。本当不思議な子ですね。なるほど。その最近というか、まあ去年はね、11月には初めてジュースジュースの主演ミュージカルがあったと。そうです。恋するハローキティという。どうでしたか、この経験は。わあ、でもやっぱり憧れのアイドルハローキティちゃんと共演できるっていうのもすごい嬉しかったんですけど、うん、なんかこの演技でジュースジュースの絆というかそういうのもなんていうか固まったんじゃないかなって思います。ああ、やっぱりね、一つの舞台をね、はい、完成させようとするとたまにこうぶつかり合ったりとかもそういうのあるんですか？いやー、あんまり喧嘩とかっていうのはそんなに実はなくって、だけど最近はパフォーマンスに関する話し合いとかはすごい増えて、うんうん、なんかいい意味で注意し合える関係になってきたなっていうふうには思います。なるほどね、はい、そして去年6月からはファーストライブツアーというのをもう全国回ってるんですよね、はい、しかもライブハウスをメインで回ってるということなんですけども、関西は最近では和歌山と滋賀県に行った、はい、ということなんですけど、どうでした？いやー、やっぱりノリが良かったですね、うん、なんか帰ってきたって感じが懐かしいなって感じがしました。関西出身としてはね、はいはい、けどやっぱりご当地ご当地で美味しいもの食べたりとかは。和歌山ラーメン、あ、和歌山ラーメン、ね、食べました。美味しかったですよ、ね、ちょっとスープが濃いめ、濃いんですよ、あ、もうなんかもうすごくて、いつまでも食べられちゃうような、うん、いつまでもなんかこってりしてるのになんていうかそんな重くもなくて、うんうんうん、美味しかったです。だってまあ本当に全国ライブハウスツアーって言ったら大体こうバンドのね人たちがやるようなことですからね、ハロープロジェクトにあんまりない経験してるんじゃないですかね、はい、いい勉強になりました。うん、そんなジュースジュースがですねメジャー6枚目のね、はい、ニューシングルが出ますということで4月8日、はい、ワンダフルワールドとサバサバ、はい、両 A 面でリリースされますということですね。はい、ワンダフルワールドはジュースジュースの楽曲の中でも今までで一番明るい曲になっていて、うんうん、些細なすごい日常の幸せとかにも目を向けてたりとか、うん、あとダンスもテーマパークダンサーさんのキラキラ感みたいなものをテーマに振り付けていただいた、すごく幸せ感のいっぱいある曲なので、うん、私たちから皆さんにそういう幸福感とかキラキラ感を伝えられたらいいなって思っております。そのワンダフルワールドとサバサバ、はい、サバサバ、これフランス語。そうなんですよ、なんですよね、フレンチポップになっていて、ところどころフランス語が入っていて、
そうでしたね。最後の歌詞に、受点ビアンっていうところがあるんですけど、そのワンフレーズのためだけに、本場のフランスの方が来てくださって、5人に受点ビアンのところをレクチャーしていただいて、みんな声を取ったんですけど、最終的に選ばれたのが、抜擢されたのが宮本かりんちゃんで、はい。バッチリ。この2人ではないんですけど、バッチリ決めてくれてます。サバサバってどういう意味合いなんですか？元気ですか？ああ、英語で、How are you 的なことですか？ How are you? みたいな感じ。みたいなことなんですね。そして今後の予定で言いますと、もうあと、もうあさってか、3月28、29の土日にですね、パシフィコ横浜でハロプロ恒例のひなフェス、はい、28の方はジュースジュース、あ、アンジュルムさんと2組がメインということなんですよね。はい、ね、ぜひ遊びにいらしてください、ね、そしてなんと単独公演がね決まったということで、ジュースジュースの。そうなんですよ。しかも場所があのハロプロの聖地と言われている、はい、中野サンプラザ、はい、5月の2日土曜日と3日日曜日と、いやーもう本当に嬉しくて、うん、もう楽しみだなっていう気持ちももちろんなんですけど、それと同時に緊張とプレッシャーもすごくあって、うん、やっぱり今まではずっとライブハウスでのツアーだったので、うん、全然違ったものになると思いますし、うん、ジュースジュースでだけで中野サンプラザに立つなんてどうなるんだろうっていうドキドキでいっぱいなんですけれども、そして関西では5月の23日の土曜日、はい、NHK 大阪ホールで15時からと18時半からの2回公演ということで、はいはい、やっぱり地元やからね、そうです、もう頑張りたいと思います。やっぱり家族もね見に来るだろうしね。あーでも、はい、なんか地元だから安心するって思いきやちょっと緊張してます、うん、やっぱりね、はい、なんか大阪だからっていうプレッシャーもあります、うんうん、ね、ありますね、うんうん、では関西のリスナーさんに一言ずつお願いします。はい、サブリーダー金沢智子です。そうですね、私たちジュースジュースは結構関西地方に来させていただくことは多くて、イベントやライブなどもたくさん遊びに来させていただいているので、そういった際には皆さんにぜひ遊びにいらしてほしいなと思いますし、これからどんどんジュースジュース、3年目に突入しているので、もっともっと大人っぽくでもフレッシュに頑張っていきたいなと思います。これからも応援よろしくお願いします。では上村さん。はい、やっぱり私の地元関西でももっともっと活躍したいなって思うんですけど、うん、いろんなところでジュースジュースの名前を知っていただけるように頑張りたいなと思います。よろしくお願いします。あとスタジオに3人いましてですね、はい、桜稲垣咲ちゃん、あかりちゃんはまあ関西だから、はい、知ってます知ってます、ね、本当に本当にね、ハロープロで本当に知ってる、知ってます、本当に。印象どうですか？髪の毛が明るい、カツラ被ってるんですけどね。あと声がすごい可愛らしくて、アニメのねモノマネをするんですよね。すごいです。お二人はその好きだったアニメとかありますか？私はプリキュア。あ、やっぱ女の子といえば、はい、プリキュアを見てましたね。やっぱりプリキュアになりたいって思ってましたし、うん、そうなんですね、なれると思ってましたね。なれると思っていた。はい、モーニング娘。15さんが映画の主題歌も歌ってらっしゃるので、あれジュースジュースには声がかからなかったなと思って、ちょっと悔しいな的な。そうですね、今度は頑張りたいと思います。なるほど。はい、私はお邪魔女ドレミちゃん。ああ、なるほどね。あと、あのアニメだったかな、シュガシュガルーンっていう、うん、アニメも好きでした。あと学天則、特に奥田くんっていうのはアイドル大好きなんですが、うん、DD っていう。DD は、奥田さん、奥田さん、ジュースジュースはどうなってるんですか？ジュースジュースもいいですからね。ジュースジュースフレッシュに頑張っていきますんで、特に金沢智子の応援をよろしくお願いします。はい、みんなの応援をよろしくお願いします。そうですね。ありがとうございます。はい、では最後にニューシングルから一曲聴かせてください。はい、4月8日に発売になります。私たちの6枚目のニューシングル、ワンダフルワールドサバサバから聴いてください。ジュースジュースで、ワンダフルワールド。今夜のゲストは、ジュースジュースから、金沢智子と、上村あかりでした。ありがとうございました。聞いてもらいましたのはジュースジュースでワンダフルワールドでした。はい、4月8日リリースのメジャー6枚目のニューシングルです。そしてつんくさんではなく関ジャニ∞好きやねん大阪と手掛けた飯島健さんの作品だということです。両A ね。はい、カップリングサバサバ、フランス語で元気元気元気ってよく言うですね。です。ハルプロの選手中野サンプラザで単独公演もあると。はい、そうです。あ、大阪はね、5月23日土曜日、うん、NHK 大阪ホールで15時と18時半からありますので、皆さん行ってください。はい、で、大沼 P のインタビューの、はいはいはい、バッキンなんですけど、うん、はい、
今日特に何もなかったです。あれ、おい、最終回にして大沼 P がそつなくこなしたんで。仕上がったんや。仕上がったんでしょうね。仕上がった。ここに。インタビュアーとして仕上がったんだよ。すごい、神へとなったんや。もう、すげえ。メッシ暴行。自分をもう消して、その仕事に全うしてるなと。すごい。完璧やん。完璧。すげえ。ついに0円でございます。うわぁ、すげえ。ノンヌフフ。いや、もうヌーフに関しても、最近なかったなかった。なんかですね、抑えてる。素晴らしいプロインタビュアーの誕生ですよ。わー、歌ばっかり生みましたよ。すげー。はい。はい。で、では、ジュースジュースの、金沢智子ちゃん、上村あかりちゃん、ありがとうございました。ありがとうございました。